炎の揺らぎには不思議な安心感があります。それは自然と共に生きる人間の記憶が呼び覚まされるから。薪は気な光と自ら生み出した再生のエネルギー。山形薪直販はこの小さな炎を未来へつなげるために森と向き合い続けています。限りある資源に頼らず森と共に生きる、その選択が次の時代の温かさを作っていきます。